チャオ、マヒロです。ルリーロヒルズ続きからやっていきます。で、第6回そうだね。あー、氷だ。おー、で、今回もイオルスとレジーを連れてきました。で、レジーに開けてもらうと万能薬、魔術で、何がいいかな。ファイヤーでいいか。攻撃、魔術、バーニングフレア。あ、ここもなんか読むとこあるな。古い書物がある。いないんだよね。あの下の階層も読むところあったな、そういえば。で、これは宝箱で、罠が。こっちだね。あー、これは、あ、ロープね。で、レジ、コカトリスシチュー。お、新着会話。はい、すごい氷だね。ここはこのようになっていたのか。イオルス、いや、比較的近い場所なのに、このような場所があるとは全く知らなかったと改めて思ってな。比較的近い場所、どこと？そう？こちらの話だ。何の話？うわ、滑る。おい、俺を引っ張るな。これ滑りそうだよね。あー、滑る滑る。なんか上に行けるけど、なんだろう。これね。こっちかな。あー、あるね、あるね、ハテナが。はい。宝箱。簡易テント。で、これだね。イオルスに壊してもらう。で、こっち側。で、そこだね。宝箱。焼肉。なんでこんなところに焼肉。で、これは？あ、雪崩。あ、上登れるな。もう下も行けるんだよね。あー、これは、イオルスに壊してもらって、はい、大量の何？人影。そこのお姉さん、めっちゃ寒いけど、ちょっと一息ついて、ここで恋愛占いをしていかないかい？いやー、もういいわ。しかも高くなってない？やだやだ。で、この上、なんだ、どこだ？あ、これか。ここだね。これもあれじゃないの、読むやつ。あ、宝箱ね。野菜炒め。で、ここはなんだろうか。鍵のかかったレジ。宝箱分かった。スイートケーキ。食べ物結構落ちてんね。で、こっちかな。わー、めっちゃ滑りそう。また読むものあるな。人影。 BGM 変える？何それ。はい。あー、いや、いいわ別に。お、新着会話。はい。おい、なぜ避けない？俺とは違い、お前はこれに当たれば無傷で済まないのではないか？氷柱か。ごめん、ありがとう。先ほどから何を放心している？貴様、死にたいのか？足手まといになるくらいなら今すぐ町へ戻れ。大丈夫、少し休んでから行くよ。先に真宙と進んでいて。大丈夫か、レジ。上？ん？上。うわー、なにこれ。なにこれ。なんか解き方がありそうだな。ちょっとまっすぐ行こう。これは？あー、よし、壊して。で。あ？こっち。なにこれ。あ、また死んじゃっかいわ。くっ。レジ。なんか顔色悪いよ。家に戻る？いや、別に大したことない。でも
大丈夫だからこれ以上俺に近寄らないで。寒いところが苦手なのかな。これ何、うわーめっちゃ滑りながらやってくやつ。あーどうかな。まずこうは行くしかないでしょ。でその後にこう、敵出てくんのかな。あ、こうこうこうでこうだ。はい、宝箱ダイヤモンド、はい、でえ、戻るのどうすりゃいいんだ。はいはい、あ落ちた。あーそういうこと。そこの穴にはもう用はないね。でこれは鍵がかかったレジ、銀を手に入れた。でこっち側だね。おお、なんだ、ちょっと待ってこれ何、えスイッチがある。待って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 、これなんか書いてあるんだよ。いねえな、連れてきた方がいいかな。なになにこれ、スイッチ押す。あーなるほど、こうこう、あー違った、こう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 か、はいはいはい、え、はあ、うわー分かりづれー、うわー分かりづれー、ちょっと待って待って、ダメだこれはメモしないと分かんない。1212123で、ここまで行って1234歩で左1で1234、お、いけたいけたいけた、あよかったよかった、はいオムライス。でこれも落ち行けばいいんだ。あーなんか下が正解臭いな。じゃあ右に行っとくか。お、鍵のかかったレジ、魔法石、うん、でボスかな。あーこれ回復だね。よしじゃあセーブしといて、よしじゃあボスだね。第6階層ガーディアン、かわいい女の子。魔術、うーんどうしようかな、必殺技、必殺技使ってみる。でこれで、魔術、バーニングスプラッシュハザード、いやバーニングフレアでいいかな。魔術、あー必殺技で、これで魔術バーニングフレア。イオルスなかなか強えな。2連続のこれどうなのかな。あ強いけど、これねこっち強えじゃん。はい、これ、おお早い。7分の6、あと1回そうだよ。よしよし帰ろう。いよいよ残すは一つだな。なんつうかあっという間だったな。1週間しか経ってないもんな。イオルス？
どこか負傷しているのであれば今のうちに申し出ろ。もし試練を超えたとしてもアドルフが襲ってくるかもしれないよね。でも何が何でも勝たないと。大丈夫さ、ここまでやってきたんだ。真宙と俺たち4人、人間と魔物のチームワーク見せつけてやろうぜ。同感だ。クリスとセルム、最初の頃よりもすごく雰囲気が良くなったな。きっと明日は正念場。負けない。私にはやるべきことがあるんだから。ところでレジーは飯も食わずにどこ行ったんだ？レジーは野暮用だと言っていたが、確かに遅い。どうせあいつのことだから寄り道でもしてんじゃねえの？何もないといいんだけど。そう、問題レジーよ。え？レジーのことは分からずじまい？じゃあとりあえずヨルスと話すか。真宙、どうした？俺に用があるんじゃないのか？ここまで長かったね。明日で最後だね。ふっ、干渉に浸りに来たのか？まだあの吸血鬼との戦いが残ってるというのに余裕だな。全然余裕なんかじゃないよ。やらなきゃいけないことはたくさんあるんだから、お母さんも探さないといけないし。葵か。そうだ、イオルスはお母さんと戦うためにヒルズに挑んでるんだった。もしこの先お母さんと再会できたとしても、きっとイオルスは。どうした？イオルス、お母さんと戦うの？イオルスの気持ちを無視したいわけじゃないの。だけど、やっぱり二人には戦ってほしくないなって。二人とも私には大切な人だから。真宙、悪いがそれは無理な相談だな。どうして？俺に唯一残されている記憶はあの女に打ち倒された瞬間だけ。だから俺は今まで奴と再び刃を交えることだけを目的に生きてきた。それがなくなったら俺は生きる意味を失ったことになる。でもそれじゃあ、お母さんと戦った後は？考えたこともなかったな。だがそうなればもはや、いや、なんでもない。とにかくだ、たとえお前が望んでいなくとも、奴と戦うことは譲ることはできない。それが俺の生き方だからな。そっか、じゃあ仕方ないのかな。なら私はイオルスを止めるよ。私は大切な人と争うのをただ見ているのは嫌。イオルスがそれを望んでなくても、私だって私のやりたいようにする。ふっ、はは、やはりお前は面白いな。いいだろう。やれるものならやってみろ。ふふ、どっちが勝っても恨みっこなしだよ。ああ、真宙、俺は、お前にだけは手を抜かれたくない。お前のすべてでこの俺を止めてみせろ。イオルス、信じているからな、真宙。イオルスに信じられてるんだ、私。どうかしたのか？ううん、なんでもないよ。なんだか胸が苦しい。どうして？それは恋だからじゃないの。お、なんだなんだ？どこにいるんだ、レジ。はぁ、はぁ。く、本当にいい性格してるよ、あの小狐は。ああ、何やってんだろうね。はぁ、葵、次は俺の番だってさ。嫌になるよね、こういうの。俺の番って何？何をしているんだ？これ過去の話？もう敵が迫ってきてる。今さら戻ってどうしようって言うんだい？今日は随分と月が明るいね。青くてまるでルリみたい。私の世界の月とは少し違うけど、どっちの月も私は好きだな。は？そんなの。レジー、あのエルフの少年は大丈夫かしら？それだけじゃない。この町の人や魔族、私の世界の人、みんなどうなっちゃうのかしらね。このままあいつ一人で放っておいたら、きっとあいつはそのうちパンドラを手に入れてしまうかもしれないわ。そうすれば私が目をそらしてきた人間たちの命よりも、もっとたくさんの命がなくなってしまう。多分それはあいつの心に希望を持たせてしまった私の責任だから、やっぱり私はあいつを止めないと。じゃあ、真宙は？それは、ほら、あん
った記憶いじる魔法できるじゃない。そこら辺はうまく辻褄を合わせておいてよ。そういうことか。そうじゃないよ、そういうことを言っているんじゃないんだ。そういうことだよ。私は母親として娘に幸せに生きてほしいんだ。何もかもなかったことにされてたった一人で生きていくのがかい。なぜ自分が孤独なのかそれすらもわからないまま、あの子は知らない世界で生きていくことになるんだ。まるで魔物の人生だよ、それは。それでもレジーは生きてきたんじゃない？大丈夫、一人でもあの子は強いから。自分の居場所くらい自分で見つけられるし守っていけるよ。私の子なんだからね。さ、もう時間がない、早く行って。君は本当に面倒なやつだね。バッカだね、ゴホ。結局大切な娘は瑠璃色の月の世界に落っこちてきちゃったよ。本当に勘弁してよ。できれば最後まで見届けたいだなんてくだらない希望を持ちたくないっていうのにさ。朝か、今日で最後の試練だけど、この胸騒ぎは何だろう。おー、なんだ、どっから出てきた？ね、猫？どうしてこんなところに？これ、レジーのメガネ？血まびれになっているけど間違いない。レジーに何かあったんじゃ。おい、起きてるか？起きてるよ。おー、よかった、飯だぜ。ちょっと待って、猫が。あれ？猫なんてどこにもいないぞ。さっきまでいたんだけれど。そうだ、レジーを知らない？レジー？そういや、まだ戻ってなかったな。今日が最後の決戦になるかもしれないってのに、あいつ何してんだ。やっぱりレジーを探しに行かないと。ちょ、どこに行くってんだよ。どいて、助けないと。一旦落ち着けって。何があったんだ？それは、これが、これってレジーのメガネだよね。ああ、けどこの血は。何があったのですか？セリム、レジーが。カクカクしかじかで、血に濡れたメガネ。確かにいくらレジーでも、この大詰めの段階で姿を消すとは考えにくい。ともすれば考えられるのは、アドルフたち。このタイミングでかよ。このタイミングだからこそ最後の試練。奴らの狙いは、真宙様が全ての試練を乗り越えた後にパンドラの箱を奪い取ること。そしてその時に最も都合が悪いのは私たちの存在だから。レジーを、私たちが来るのを待つって言っていたのは嘘だったってこと？アドルフ、あくまでも憶測ですが。助けに行こう。そうだな。って言っても、メガネだけでどうやって探せってんだ。それはわからないけど。お、なんか葉っぱに気づいたか。これはラビリンスフォレストに生息する花。ラビリンスフォレスト？この屋敷の東側に存在する森の名です。原初より存在しており、吸血鬼やエルフをはじめとする全ての魔族の起源となった場所です。エレボスには存在しない僧家が自生しているのですが、なぜそれがこんなところに。ラビリンスフォレスト、森。行きな、さあ早く。待って、お母さんは何をしているんだ。急げ。あ、やっぱレジーだったか。今のはいつもの夢？あの人はもしかしてレジ？おい、マヒロ、急にどうしたんだ？その森に手がかりが。は？おい、さっきから変だぞ。マヒロ様、お気持ちはわかりますが、あなたは最後の試練に備えるべきかと。レジは私が探してまいりますので。私は大丈夫だよ。それに、確かめたいことがあるの。わかりました。あなたがそうおっしゃるならば。よし、じゃあ俺も行くぜ。あ、
でもレジーがアドルフたちに襲われたなら、いつもみたいに誰かを屋敷に残していくのは危険だよな。イオルスも呼んでくる。みんなで行こうぜ。おお、2人とも3人、合計4人で行ける。よし、レジーを助けに行こう。ラビリンスフォレストは屋敷の東に広がる森です。急ぎましょう。おお、なるほど。いや、でも1人しかいないけど、あ、ここでまたみんな連れてけばいいのかな。では今日はここまでにしたいと思います。次はそのラビリンスフォレストだね。そこでちょっと過去がわかるのかな。よかったら次の動画も見に来てね。バイバーイ。